今日の日本株式会社物語はファナックです。黄色いロボットの工場王国を歩きながら機械を動かす知能の会社を見ていきます。工場王国の城門をくぐると最初に見えるのは大きなロボットだけではありません。機械の内側で動きを決める制御、工作機械を動かす仕組み、生産の精度を支える技術があります。この回では工場を自動で動かす力をたどります。人の手だけでは難しい速さ、正確さ、繰り返しを機械と制御で形にしてきた会社です。出発点の一つは工作機械を数値で動かす CNC です。金属を削る道筋を職人の勘だけでなく制御の言葉へ変えていきました。CNC が広がると工場は同じ品質を何度も作れる場所になります。部品の形が複雑になっても機械は決められた軌道を正確にたどります。そこにサーボモーターや制御装置が加わります。止まる、進む、曲がる、合わせる。その細かな動きが工場全体のリズムを作ります。ファナックの黄色いロボットはそのリズムを目に見える形にした存在です。溶接、搬送、組み立て、塗装、人が辛い作業や危険な作業も担います。ロボットは1台だけでは力を出しきれません。周りの機械、センサー、ジグ、工程設計とつながって初めて工場の一員になります。もう一つの柱がロボマシンです。小型加工機、電動車室成形機、ワイヤー放電加工機などものづくりの細かな現場に入ります。この会社の特徴は派手な消費者向け商品ではなく生産現場の奥にいることです。スマートフォンも自動車も裏側にはこうした機械の世界があります。ファナックを一言で言えば工場の動きを商品にした会社です。機械そのものだけでなく動かし方、止め方、直し方まで含めて価値になります。グローバルで重要なのがサービスです。工場は止まると損失が大きい。だから故障対応、保守、部品供給、教育が製品と同じくらい大切です。ここで翔平の小さな帳簿を開きます。工場王国の地図に数字を重ねると、2026年3月期のファナックは売上高が8578億3100万円でした。営業利益は1837億6300万円。親会社株主に帰属する純利益は1665億4300万円です。売上の柱を見ると、ロボットが最も大きく、FA サービスロボマシンが続きます。工場の制御と現場機械が組み合わさった姿です。ただし、この会社は景気に揺れます。工場を新しく作る時期、設備投資を絞る時期、その何が受注や売り上げに出やすいのです。中国、米州、日本、欧州、それぞれの製造業の温度差も大切です。同じロボットでも地域ごとに需要の風向きが変わります。利益率の高さも注目です。標準化された製品群、制御技術、サービス網が重なると、単なる機械販売以上の強さが出ます。一方で競争もあります。ロボットも CNC も世界市場です。価格、性能、保守、納期の全てで選ばれ続ける必要があります。近年は省エネも重要です。工場全体の電力をどう抑えるか。機械の速さだけでなく、効率も競争力になります。ファナックの研究開発は工場の小さな改善を積み上げる仕事でもあります。少し早く、少し正確に、少し止まりにくくする。その差が現場では大きいのです。ロボットは人を置き換えるだけの存在ではありません。人が設計し、人が保守し、人が工程を考えることでロボットは力を発揮します。安全も大切です。大きな腕が高速で動く工場では、止める技術、加工技術、異常を見つける技術が信頼になります。ロボマシンは巨大なロボットほど目立たなくても部品作りの近くにいます。小さな加工や成形が製品の品質を支えます。投資家が見る一つ目の鍵は設備投資サイクルです。工場が攻める時期か守る時期かでファナックの景色は変わります。二つ目の鍵は中国と米州の需要です。EV 一般産業、機械工具の動きがロボットと FA の数字に反映されます。三つ目の鍵は利益率です。売上が増えても価格競争や工場稼働が悪ければ
利益の質は変わります。4つ目の鍵はサービスです。販売後も長く付き合う仕組みが工場王国の土台を支えます。5つ目の鍵は次の自動化です。人手不足、省エネ、品質要求が高まるほど自動化の必要性は残ります。ファナックの面白さは黄色いロボットの見た目より奥にあります。そこには機械を確実に動かすための長い積み重ねがあります。工場は派手な舞台ではありません。でも世界の製品はどこかの工場で作られます。その静かな現場にファナックは深く入っています。徴兵が地図に印をつけるなら、ここは工場の心臓部です。制御ロボット、機械、サービスが一つの循環になり、王国全体を動かしています。数字を見るときは、売上の大きさだけでなく、どの部門が伸びたかを見てください。工場のどこに投資が向かったかが見えてきます。今日の鍵1つ目。ファナックは工場を自動で動かすための制御とロボットの会社です。2つ目。怖さは技術だけでなく、世界中の現場を止めないサービスにもあります。3つ目。設備投資の波に乗る会社なので、重要地域と景気サイクルを一緒に見る必要があります。まとめると、ファナックは黄色いロボットだけの会社ではありません。工場の動きを設計し、支え、長く動かし続ける会社です。次にファナックを見るときは、ロボットの販売台数だけでなく、FA ロボマシンサービスの組み合わせを見てみてください。次の代金では、目に見える機械から目に見えない空気と熱の旅へ移ります。日本株式会社物語はまだまだ続きます。数字の向こうには人と会社が選んだ道があります。案内役は翔平でした。次のショーでまたお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録で次の日本株式会社物語もお楽しみください。